これも録画していい？あ、どうぞ。これは、立地の人ですね。立地の人が3人いたときに、この人は、副社長と、この人は重在格と、あとアーティスト、メインの人ね、いたときに、こういうふうにいたときに、同じ日韓心の人が出会うと魂が疲れてますよと。だからこういう場合は、3人が協力すると運が広がります。で、この1人は重在格なんですね。で、重在格っていうのは自分から何かするっていう人じゃないですよ。重症在格ってなると破格だから何かやるんですけど、重在格っていうのは言われたことやりますけど、基本的に言われたこと以外創造的なことはできないですよ。だからこの人をマスコット受付嬢にして、で、仕事は与えなさいと。一つこの人がいるとお客さんが集まるんですよ。集まるからっつって任せたらうまくいかない。この人が仕事をとにかくこの人が、自分が自覚した瞬間にまた自分はそんなに頑張らなくていいんだって僕が鑑定書を上げたら、頑張らなくなっていいんだって思ったらまたお客さんが集まったんですよ。だからこの3人が協力すると運が広がるときにそれぞれが仕事が3分の1になってるんですよ。仕事同じ立地の人が集まってきてでやると運が3倍になりますよ、立地の人で対立すると運がシーソーするわけ立地ってね。要するに例えばこういう立地というのは翡翠の羊と翡翠の羊がこういたときに日韓種ですよ。日韓種同士で何かいたときに一つの監視は一つの世界に一人でいいという原理があるわけ。一つの監視は一つの世界に一つでいいと。だから私過去に翡翠の女の人なんですけど、私にサメ学教わりたいっつって約1年半教えたんですよ。あなたプロにならないでねっつったら運がシーソーするからね。いや私プロにはなりません。その人はクラシック歌手だったんです、奥さんで。で翡翠ので僕は翡翠のでしょ。で教えるときに先生横に座っていいですかって言うけど、だから僕書くとき横から見えるじゃないですか、いいよって横に座って書いて、それから電車でたまたま帰りに、途中まで一緒だったんですよ、地下鉄で。人が座ってるじゃないですか。普通気使うでしょ、女性の方で、相手は主婦だっつっても全く気使わないですよ。不思議ですよね。ちょっとなんか喋ろうかなとかいろいろ思うじゃないですか。喋らないと何にも喋らないでいられる。でどっちかが疲れてたんですよって話してるわけ。その時にあなたが疲れてたか私が疲れてたかそれは分からないけど疲れてるんです。だから出会うんですよと。である時期エネルギーが補充されると自然と別れていくんですよ。で1年半ぐらい経った時に先生もういいです一通り分かったからサメが分かってないですけどね。で高橋由伸と上原浩二は同じ生年月日なので、上原が巨人軍に入ってから上原の運が伸びてバッターとピッチャーだから上原の運が伸びて、高橋由伸を怪我したんですよ。で別れると一旦運が2分の1なんですよ。だから上原も最初は大リーグで活躍できなかったし、高橋もそんなに活躍しなかったんですね。で去年大リーグで優勝したじゃないですか、上原で。巨人軍が日本シリーズとかやってたじゃないですか。試合重なってないんですよ、調べたらずれてる試合がね。でそのように例えば、双子、これ三つ子だとしてもいいですよ。双子でもいいですよ。双子って2人で仕事やるとが大きくなるわけ。マナカナちゃんとかザ・タッチとか漫才師でいうと、ザ・ピーナッツとしていうとね、コマドリ姉妹ってコマドリ姉妹が年でですよ、2人
で何かやろうっつったら、また歌手デビューしたじゃないですか。レコーディングおばあちゃんになってるのに元気になって。金さんもそうでしょ、2人でやると音楽があるけど、1人になると音楽2分の1落ちちゃうんですよ。だからもし例えばこの人同士が結婚したらですよ、肉体関係ができたらもう別れちゃダメなんですよ、男女が。でそれは片方が片方のための運勢になる。だから夫のための人生によって妻は、例えば夫が活躍してたらね、妻が活躍してたら、例えば夫がマネージャーだったら夫のための人生が、妻のための人生が。で、これが対立するとどっちかが死ぬまで対立しますから。これが全く同じ関心だったのが心筋のなんだっけな、羊と心筋の羊がジョージ・ブッシュとビンラディンですよ。羊がちょっと覚えて、確か羊だと思います。そうするとこれが要はどっちも世界制覇したいという魂ですよね、多分ね。で対立したらどっちかが死ぬまでやる。だからジョージ・ブッシュが引退してもビンラディンは殺されるまで追い詰められた、探されたとこういうことです。全く同じ生年月日がマッカーサーと東條英機、日韓史だけですよ。で確かね、広告の虎だと思うんですよ、多分マッカーサーと東條英機。ちょっとこれ広告の虎って平和に強いわけですよね。待ちじゃないですか、攻めじゃないでしょ、待ってる方が勝つわけですよ。だからマッカーサーが攻められたから、マッカーサーがで戦争が終わってもとにかく国宝死刑になっちゃうってことですね。だから協力するとものすごく力を発揮するけど、対立すると相手が死ぬまでやっちゃう、対立する。だからもし夫婦が離婚問題になったら、離婚したとしても死ぬまで尾を引くんですよ。死ぬまで。先生すみません。この場の対立っていうのは日韓士同士のナッチンは2倍日チンなんですよ。ごめんなさい。ナッチンもシーソーっておっしゃってたけど、それは対立とか関係なしに運がシーソーです。お互いの意識は関係なくってことです。そうそうそう。でこっちは意識の問題です。協力してれば協力してれば全然そうです。だから、そのパターンに入っているのが心筋の牛と心筋の羊で、これがナッチンでしょ。これが誰と誰かというと、こっちは指原で、こっちは前田敦子ね、AKB の真後ろに立ってたんですよ、指原。面白いでしょ。真後ろに立ってたんですよ。で前田敦子が引退してから指原がグーッと上に入ってきたでしょ。運がシステムですよ。だから前田敦子がいる間から指原はその上に上がってきてないでしょ。どちらかがその活躍をしている場合はもう片方が出てこれないっていうのがナッチンで、そうやってナッチンは運がシステムね。立地の場合は増幅するんです。基本増幅する。協力すると。だけどこう主張した瞬間から対立する。運がシステムする。このシーソーのあれはナッチンよりもひどくなるんですか。立地で対立した場合って。立地に対立すると死ぬまでね。ナッチンはそこまでいかない。離れていくから自然と。ああ、そういうこと。ナッチンは距離を置けばいいわけですよね。だから先ほど言ったこの羊の人がもし羊の牛の人がいたら、これナッチンだからこれ大阪支店に行かせなさいと。距離を置いて魂のレベルではつながる。ナッチン日韓は一緒ですから魂のレベルではつながるけど、現実のレベルでは十二支の真向かい、60か50の真向かいだから距離を置くんです。だから親子だったら例えば木戸の鵜と木戸の鳥、これが父でこっちが子供だとするでしょ。親で子供だとすると、でも
この人の子育てに反発するんですね。だからこれも親子は離れた方がいい、日韓子同士も離れた方がいいけど、この人の子供はこの人が子育てでしょ、月間は。この人の子育てに対して、真逆ですよ。だから例えばこのパターンも成り立つんですよ。このパターンも成り立つ。こっちが親ですよ、こっちが子供。日韓子同士はもう距離を置いた方がいいんだけど、この人の子育てに対するこの人は親に対するものがまるっきり違うんですね。自分の親に対するイメージと親が子育てしようとするものとまるっきり違うわけね。ナチなだからこれも離れた方がいいですね。ここは子育てでしょ、子供の例文ですよ。こっちは親への意識、親に対するイメージですね。親に対するイメージ、子供の意識、親の意識、子供の意識。これはみんな思想するから、親に対するイメージと違う子育てをさせられる。親が自分を育てるときに、自分はそういうものを親に求めてないというものをさせられるということですね。だからこれはあんまり気にしなくていいですよね。親の親と自分の子供なんですよ。親子の関係、こっちが親でこっちが子供だったら別だけど、こっちが親でこっちが子供だから自分親の親でしょ。祖父母と自分の生き方が祖父母が口出してきたらダメですよ。この人の生き方、父の親だから祖父母がこの人の、口出してきちゃダメよってことですね。で、例えばこれが父だったら父方でしょ。父だったら父方、父方だけどお父さんがいないときは一緒にいてもいいんですよ。おじいちゃんおばあちゃん、お父さんがいるときはお父さんの面識が変わるんですよ。お父さんがいないときはおじいちゃんおばあちゃんの面識と自分の設定だから別にそんなことないんだけど、お父さんがいるときはおじいちゃんおばあちゃんはおかしな態度だと思うんです。すみません先生、指原リノと前田敦子に戻るんですけど、結局この前田が AKB 辞めて、指原が伸びたけど、その後前田はソロになっても伸びないじゃないですか。それはそのナッジが関係してるんですか？いえ、違います。この人自身が。で、前田敦子の名詞が問題。前田敦子は新金のなんだ？新金の2だった。新金の2か。新金の2のお通告新金。そうしたらそのお互いの文化はまた別にその人自身のっていう話ですね。新金の牛の新金のイノシシの水の餌。ここがなんですね。大反対となってしまうんですよ。大反対となって。だから前田敦子さんのそばにいて拡大しながら最後はマッチングのがシステムですね。で、こう兄弟、同僚でしょ。で、この名詞とこの名詞どっちが同じでいいですかって話ですよ。単純に。新金の質式夏でしょ。何が欲しいんですか、まず宝石。水ないでしょ。1個もないでしょ。長根昇進1個もないでしょ。で、普通名詞ですよ。土星、金星、火星。火星、土星、金で普通名詞でしょ。木星、火星だから。金星、水星、木星ってならないでしょ。普通名詞で、この人は新金の五木、人水守護神ですよ。守護神同感ですよ。新金の五木。守護神同感ですよ。この人は、第2か第3
餌与えですよね。夏だ羊好きだから。で、兆候の守護神がない人というのは、兆候の守護神がない人は、誰もやらなかったことやらなきゃいけないんですよ。世の中が見向きすることに興味ないから。で、この人は要するに初期の1期生だからチラシ巻きからやったわけでしょ。誰もやらなかった歌手デビューの道を秋葉原でやったわけですよ。でこの人は4期生か5期生だから兆候の守護神が投函したら2番煎じでいいわけ。2番煎じで。そういうふうに文化があるんですよ。だから兆候の守護神がある人っていうのは人の後をかけた方がいいですよ。成功してる人の真似した方がいい。だから中井正広が兆候の守護神と投函だから司会業で成功してるわけですよ。意味神投函の人は誰もやらなかった創業運ですよ。だからソニーとかは創業者っていうのは誰もやらなかったことをやってるんですよ。兆候の守護神がないから。だからトランジスタラジオって画期的だったんですから。みんなウォークマンね、ロサンゼルスラジカセ担いでヘッドバッてこうやってローラースケート滑ってたんですよ昔ね。それもソニーがウォークマン作ってものすごく画期的だったんですよね。ナッジはとにかく距離を置きなさい。で、意識はつながりなさい。意識はつながり。だから電話をしなさいとか、付け届けしなさいとかね。メールでやり取りしなさい。だから距離を置けば理解し合えますよってことですね。天国父はもう一回対立するとお互い絶対妥協しないです。天国だからこの人の真後ろにして目立ってやがてこの人がやめてこの人の方がちょっとナッチと大反対ですよ。こっちのナッチですよね。年間誌と日刊誌。ここナッチだね。ナッチとここ大反対です。すごいね。人数いたらそういう組み合わせの人も出てきますね。出てきて。だからそもそもこの人が歌手の名識じゃないでしょ。大川長女が横なんですよ。だからなんだっけ、引退した後にすぐスキャンダルが解決されたじゃないですか。お姫様だっ酔っ払ってお姫様抱っこされてるのが前田敦子と指原莉乃で、この人は純粋の達で引退したんですよ。純粋だから兆候の守護神で引退したんです。だから本来は兆候の守護神だから運が伸びるはずでしょってことなんですね。だけど兆候の守護神が回ってきた時に宿命と環境が不一致だったら淘汰されますよってことです。でもここは引退すべき時期なんですよ。兆候の守護神が、それは正解で、これはもう要するに普通の面識だから早くお嫁に行ってねって話単純に宿命注射ってないでしょ。庚申人小松サルトリ二縫と庚申人百人松サルトリでしょ。いいですね。サルトリという意味だから宿命注射もないでしょ。ちょっと危ねえなって陛下の最後まで天中策で2週間でしょ。ここでもしかしたら不倫かなんかで表だからね。すみません、この兆候の守護神で引退っていうのは、通ったとしても自分で決めたわけじゃないですか。それでもそういう意識に変わることが通ったんですか、自分自身の。どっちにしても。だってここ歌手でいることつらいんだから。そういうことか。
歌詞でいるだけで表現は辛いって書いてある。だからこう辛いのが回ってきたんですよ。歌詞でやろうかとで、耐えられないってなる。そういう自分がそういう意識にさせられる。させられる。でこの人は平気です。緊張する。で天正星があって催眠教だから、この人だけあれなんだっけ、引退式の時に前だみんなほらなんとか過呼吸になった時にみんななったんですか、プレッシャーで、この人だけにならなかったんですよ天正星があるからで守護神交換ですよ。第一守護神ですよ。で陛下帝下がないから男もないよね。男もない陛下帝下がない。でもこの人も普通名式なんですよ。だけど今ラインが軌道の取りなんですよ、確かに。でここが金星になると4つ金星でしょ。で破格だからものすごく稼働するんですよ、破格は。でしかも情報の書が投函してこれが破格の昇進でしょ。だからここが夢神とかって考える必要ないんですよ。宿命がどうなってるかですよ。天中殺は辰巳でしょ。水の餌取り縫い宿命中殺ないでしょ。心筋の牛は辰巳天中殺で、水の餌では乾天中殺、宿命中殺ないでしょ。宿命中道もないでしょ。だけど破格だから孤独になったわけでしょ。だから東京出てきたわけですよ。でもこれは普通名式だから実家の近くでしょ。だから福岡拠点でいいじゃないですか。大分出身で地元の投票が一番多いわけだから。その破格の守護神が伝達の星になっているから今歌手はこの10年はできる。そういうことですね。だからこの人はこの大運が終わった時に多少運が落ちていくわけです。だから運が落ちるってことは病気になるとか男運が悪くなるとか何か試験になるとか何かを分かるんですよ。そのトップでいることいられないことのプレッシャーがだけど守護神とかだからでこういう名式が芸能界でそのまんま生き続ける方法は結婚しないことなんですよ。普通名式が異常になったら普通の生活を立てないわけだから中山正宏は守護神当館の守護神帝王で司会業やって成功してだけど普通名式だから結婚してるでしょ。結婚しなきゃいいですよ。結婚するとそこからおかしくなるわけ普通名式だからナインティナインの岡村も普通名式で芸能界で成功してるから結婚がないでしょ。結婚がない間はまだまだおかしいですよ。そうおかしいかな。全くその男性と付き合ったことない女性じゃないと嫌って今なんかそういう現象みたいなそういうふうに言ってるらしいです。まあね、よく言ってますね。でお笑いとしては面白いと思いますけれども、普通名式だから芸能界で成功すると普通の生活は立たれるよ。だからこの人もまだ20代だから早めに結婚して引退しちゃった方がいいわけね。まだ20代だから30代40代になってくると兆候の昇進がないからそんなにチヤホヤされないんですよ。で大を見ると突平定でしょ。で何歳も多分10歳ぐらいだった。だからギリギリだったんですよ、1位でいられるのは。名誉の星もあって。何ですかあれだと。台風のせいで全然インターネットがつながらない。だから羊で住みたい人の道のに立つの
新規のうさぎで20歳だから、新規のうさぎで20歳だから、そこまででしょ、1位だったと。で、水の上立つで引退だから。ね。だから、多分19歳までがピークの名誉研究生、10歳ですよ。名誉が来るまで。名誉が回ってくると、兵士がもっと守護神でしょ、人事ですよ。極東家の守護神ですよ。で、周りを幸せにすることですよね、極東家の守護神。だから、前田敦子は嫌いになっても、AKB 法で嫌いになってください、キャッ嫌いにならないでください、キャッってこうなるわけ。それは稼働したことになるじゃないですか、単語をしてしまいますから。周りを幸せにすることだ。で、こういうことで、天下が回って意味神ですから。強くいなきゃいけないけども、いいですね。だから例えば、公金のサルド回ってくれば、公金のサルド回ってくる公金を取ることで看護で、ミサルの金星で花子だからまた持ちましたよね。文化ね。だいぶ回ってないでしょ。公金は回らない。だから教皇の守護神というのは、教皇の守護神って宿命と環境にの不一致だと大変よって話ね。で、今までの占いの世界では何年が落ちるのか謎が解けなかったんですよ。答えられなかったんですよ。教皇の守護神は宿命と環境一致した人は評価されるけど、不一致の人は淘汰されるんですよ。以上です。深いと思います。